ジノ・デラ・フォースは、米国ルイジアナ州、ユーニス出身のザディコのアコーディオン奏者、シンガー。いわゆる、ヌーボー・ザディコと称されるサウンドを作り上げた、若手世代のミュージシャンの一人である。彼のサウンドは、伝統的なクレオールのルーツに根ざし、ケージャン、カントリーエスタンなどの影響が、色濃いのが、特徴的。彼の父親は、著名なアコーディオン奏者のジョン・デラ・フォースである。 ジノはルイチアーナ州ユーニスに生まれ育った。7歳の時、父親のバンドユーニスプレイボーイズに加入し、父親が1994年に亡くなるまで活動を共にした。加入当初はラブボードを担当していたが、後にドラムスに転校し、そして1990年代初頭にはアコーディオンを手にするようになった。1994年、ラウンダーレコードより、 アルバムフレンチロッキンブギでデビューを果たした。このアルバムのバックはユーニスプレイボーイズのメンバーが務めた。デビュー作のタイトルは彼のバンド名にもなった。彼は同レーベルからあと2枚のアルバムをリリースした後、タイムズスクエアレーベルに遺跡、2003年にエブリバディーズダンシン、2007年にはレカウボーイクレオールをリリースしている。また、 ジノは2004年のヴァンガードレーベルからリリースされたコンピレーションアルバムクレオールブレッドエイトリビュート2クレオールザディコにも参加している。2007年グラミー賞に新設されたケイジャンザディコアルバム賞に彼のレカウボーイクレオールがノミネートされた。現在彼はユーニス近郊のデュラルドに住み音楽活動とは別に自身の牧場ダブルランチを経営し 牛や馬の飼育もしている。また、毎年ファンを牧場に招き、ファン感謝パーティーを開催している。ありがとうございます。